今回も前回に引き続きフジモンさんがゲストで登場してくれるということでございます。ありがとうございます。なんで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 嫌だったのなんでなんでなんでやめて。早いまだですまだです。そうですもうね、あのビンゴのこの枠があるから分かると思うんですけども、うん、今日はなんとツッコミビンゴフジモンさんでやるということになりました。なるほどですね、いやもうやっぱ大先輩やし、もう、うん、私は中学の時からもう突っ込んではりますからね。確かにね、家で見てたから突っ込んではるの、うん、はい。今回フジモンさんには、はい、人生を掘り下げる偽企画と表してお呼びしております。そんなバレへん。ゆかりもないやつがなんで人生掘り下げんのよ。逆にこれでちゃんと一本取りたいし。確かにね、人生掘り下げる回、誰が人生掘り下げてんの。なるほど、まあ、その話を聞きながらバレないようにビンゴを達成する。はい、フジモンさんに多いツッコミってなんだろう。まあ、だから真ん中は俺の顔がでかいからやじゃない。あ、いやでもそれは小さいからやって言わせてみません。逆に小さいからや。でもそれって結構振った時点でわかるからな。真ん中じゃあイージーなのします。イージーな顔でかいからや。すぐ飽きそうな顔でかいからや。でかいからや。大丈夫、あの次あの呼び込みさせてもらった時にちゃんとでかいかな、うん、え、やつれてる可能性あるってこと。うん、大丈夫。すごい小顔ローラーってちっちゃくなってる。ちっちゃくなってちっちゃくなってもでかいって。大丈夫大丈夫。すっきりされてました。今顔見てないからさ、うん、でかい保証ない。でかいわ、絶対でかい。なんやろう、まあ、やめてとかめちゃめちゃ言うよな普通に、うん、やめてー、あ、やめて言ってはるな、うん、やめてでもさ、ここのさ、2人の時にできひんかったけどさ、そうそうそうのやつ、乗りツッコミ、乗りツッコミがもしかしたらいける可能性はあるよね。でもすごい細かい情報いっぱい知ってますよね。言う、データベースすごいもん。そこ、意外といけるかもしれないです、そういう固有名詞とか。ネットニュースとか全部見てるから、うん、最近のなんかないかな、ネットニュース。ひろゆきか。ああ、いや言わんのんちゃう。言う？ひろゆきさん。ひろゆき。質問返ししてるひろゆきかっていうのは。長。確かに。それおかしいですね。ないですよって。何々かってあんま言うイメージないな。何々かがないか。うん。確かにそうか。なんとかやないねんから。ああとかとかやな。うん。ひろゆきやないねんからそうじゃん。ひろゆきやないねんから。論理的に冷酷に返せばいいねんな、うん、データあるんですかとかやんな、うん、なんかすごーとか言ってるイメージない。なんかツッコミとかじゃないけど何々すごーみたいな。なんかあれは野心すごーみたいな。野心すごーみたいな。でもあれ、あそこはフレンでいいんかな。やっぱタピオカはフレンでいいんかな。思いました。ユッキーナやないねんから。あ、そうね。確かに。でもそれやるとボケめちゃくちゃ失礼なことしなあかんくなっちゃうな。そうですね。チョリース、うん。確かにチョリースよく聞くな。パボやんっていう。パボ。パボやん。別のタピオカや。パボパボ、あのユッキーナが組んでた。佐藤名前の。ああ。クイズヘキサゴン。ヘキサゴン。それパボな？パボな？言うかな。難易度高いね。それは難易度高い。待って書くな書くな。パボな？勝手に書くな。納得していいから。パボなじゃないの。野心すごがむずい気すんな。なんか言わなさそうな気する。野心って言葉出てこない。やる気すご、やる気とか。すごとか言うっけ。すごすごない。津田さんじゃんそれ。ゴイゴイス。ゴイゴイス。ゴイゴイス。パクるけど。
俺のことなんとかだと思ってるのみたいなやつありそうですね。ああ確かに確かに、どう見えてる、確かに確かに誰と勘違いしてんの、俺のこと誰やと思ってる、うん、確かに誰やと思ってる、うん、誰やと思ってるはありそう、うん、くぐらめてる、なんでやねんとか何してんねんみたいな聞きたいな、うん、シンプルなやつ、ね、味付けなしの、うん、なんでやねんちょっと狙おうか、うん、で その表記なんでやねんなあ言うのも嫌やったわ言わすなあ、でもさ、あれじゃない、フジモンさんって、うん、もう惜しみなくパクるイメージあるやん、あだから誰かのパロディというか平気でパクるやん、うん、であれがおもろかったりするから誰かのツッコミでいいんじゃない、ホテイソンとか、あーなるほどね、いやとか誰のやってるイメージあるかな、粗品とか、うん、若手のもパクるやん、うん、めちゃくちゃ昔のもパクるもんな、うん、基本的には、あちょっと待ってちょっと待ってお兄さん、あちょっと待ってお兄さん、どうやってやもんな、なーにーは、あ確かに何したんですよって、いやさそれさちょっと乗りつっこいやけどな、確かに難しいな、まあまあいいんちゃう、なーにな、うん、なーに、うんてくれそうだな。なんかいけそう。ね、少々であともう一個。なんで？なんでやねん。もうちょい絶妙なラインないかな。なんかちょうどいい。なんか難易度上げたいもんな。うん、どこの訛りっていうの。それいいやん。あどこの訛り。どこの訛り？どこの何、はい、なんか作戦あります？こっから攻めていこうとか。まあ一発目はやっぱ顔でかいからや、うん、あまあでもなんでやねんとかパンパンって取れそうやけどね、うんうんうん、収録始まる前にやる気見せて、そうね、うん、でも人生掘り下げる企画っていうのは、うん、あのなるべくそれそのバレへんようにやりたいじゃないですか、うん、だからもう行きやすいとこ行く方がいいんじゃない、その全員で1個狙うとさもう、うん、なんかバレバレになっちゃうよ、なんかやってるって、うんうんうん、だからもう順番決めずに、うん、みんな行けるとこ行く感じでいいんじゃない、まあ、いっか、うん、もう作戦もクソもないんですよ、ね、手数手数ですよ、ね、本当にただこれイージーそうですよね、ここと、うん、ここ、うん、一応福田さんの時に2ビンゴ、さやさんの時に1ビンゴでしたけど、はい、今回何ビンゴぐらい狙いますか、いや全部いけるんじゃないもう完全に全クリ、全クリ、全クリ、藤本さんだもんね、手だれやからね、届きましたのか